離れてください。3番線から電車が発車いたします。ご注意ください。今度の4番線の電車は9時29分発各駅停車三鷹行きです。今度の4番線は29分発三鷹行きです。木下まで下がってお待ちください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の電車は9時